神に身を委ね、神の時の美しさよ。ガブリエルはマリアという名の処女のもとに送られました。処女はダビデ王の子孫であるヨセフという男と婚約しました。ルカ1章27節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。クリスマスの月、今日の朗読を通して、私たちはマリアが神の子を妊娠することを突然告げられた時のことをよく思い出します。マリアがショックを受けただけでなく彼女の婚約者ヨセフもこのニュースにショックを受けました。未婚で妊娠するという汚名は、確かに当時、恥ずべき恥辱とみなされ、死刑の危機にさらされていました。初めてのクリスマス、ザ・ファースト・ノエルは、二人の頬と心を叩かれたような気分だった。しかし、現実がどうであれ、私たちが神の意志に身を委ねるなら、神は助けてくださいます。だから何？少し休憩しましょう。インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシやバフテラカ氏の称賛に合わせて次の称賛を挙げます。初めてのクリスマスの日、羊飼いは羊の世話で忙しい。夜は寒くて明かりがないので、天使たちが知らせを持ってやってきて、ノエル、ノエル。ノエル、ノエル。イスラエルの王が誕生しました。では、メアリーとヨセフはどのようにしてこの戦いに立ち向かうことができたのでしょうか？天使たちに聞いてください。マリアは、自分の体内にメシアの赤ちゃんが宿っていると告げられたとき、ただ黙っていませんでした。マリアは天使ガブリエルに対処法を尋ねました。ルカ1章34節と35節で、マリアは天使に、私はまだ結婚していないのに、どうしてこんなことがあり得ますか？と言いました。天使は彼女に答えました。聖霊があなたに望み、義と高き神の力があなたを覆うでしょう。それゆえ、あなたが産む子供は聖と呼ばれます。謙虚になって降参してください。毎年クリスマスになると、私たちも神の前に謙虚になるよう招かれています。マリアはへりくだって、私は神のしもべです。お言葉通りにさせてください。ルカ1章38節と言いました。マリアと同じように、私たちには何の力もありません。しかし、天使ガブリエル、ルカ1章37節で述べられているように、神にとって不可能なことは何もありません。神の奇跡の力により、神の時代には全てが美しいのです。アーメン。今日のインスピレーション。神の前で感謝し、へりくだることが私たちの強みです。